決めていきます。はい。最初はグッ、じゃんけんぽい。お、コットン珍しい。お、ってことはこの2人。やんだー。そうだね。1、2、3、4、5、6。やんだー。最初はグッ、じゃんけんぽい。うん。1、2、3、うん。あ、うん、でも別に正しい持ち方をせよとは言ってないよね。実はね、そうなんですよ。1回戦、アンズ VS マモコ。制限時間1分になります。準備はいいですか？はい。大丈夫です。レディー、ファイト！ファイト！残り10秒、7、6、5、4、3、2、1、えい、終了。なんだ、1個増えたのに。はい、ということでですね、あ、でも互角じゃん。1個ずつ戻してってください。数えていくので、ちょっと食べて、お箸で、お箸で、お箸で、いきます。なんで箸なんだよ。1個目、技術なので。アンズさんは何でご飯を食べらっしゃるのでしょうか。スプーンとフォークです。まあいいでしょう、頑張るぞ。いきます。それでは、よーい、スタート。スタッキン、キンフルソワリの次のゲームでしたね。1、終了。わーい。ちょっと、はいはいはい。数えながら戻していってください。はい、いきまーす。1、2、なんて言って3、一緒かも。8、39、一緒だ。39、一緒だ。ということで、今回の戦いは、ポヨカの勝利。ポヨカ。自信ある？私結構家がね、お箸の使い方すごい厳しかったのよ。だから自信ある。それでは、よーい、スタート。取れない。お、すごい、すごい、一緒だ。
どう？わかんない。さあ、え、五角。結構ちょっとペース的には五角でしたよ。前回より減った気がする。いきます。一、一、二、二、三、四。やばい、負けた気がする。はい、行きます。互角じゃない？いや、それやばいな。最初全然できなかった。はい、じゃあ。せーの。1、2、3。だから優勝だっつってんの。何を言ってんの。30+30も分かんないの。60でしょ。30+30はトーナメントの意味も分かんないの。サザンが。わあ、サザンだよ。いや、こっちが質問する。こっちが質問してんの。サザンが6。で、0つけて60。以上、麦チョコつかみ選手権でした。イエーイ。